はい、オルガンライフです。過去に未練のある私、デロリアン93号の組み立てです。今回の組み立て、フロントの部分、この部分がつかないか。まずフロント部分の組み立てですね。こちらフロントフェイシアというパーツみたいですね。いや、今回の名車ヒドラ・シュミット・クーペ、キャプテン・アメリカ・ザ・ファースト・アベンジャー、もう空想上の車ですね。かっこいいことはかっこいい、まあ、組み立てていきましょう。フロントフェイシア、あ、その前に今回この LED がついてるんですよね。これの単体確認しましょう。これ本体のフロント部分に接続、こちらも接続、そして6番のスイッチを入れる。つきますね。すべて点灯します。あと今回嬉しいの、このグリル DMC ロゴ入り、これが来ましたね。これもつきますよ、フロントフェイシアに。まずこの位置に DMC、 これでいいですよね。間違えたら恥ずかしいですけど、これでハマってるのか。 DMC つけて DP のネジを締める。次の号でこのフロントフェイシアが本体の方につく。これで車の体裁が整うというか。やっとここまで来たという感じ。車の形ができるから、これからはタイムマシンの部分、その部分からといってもまだ40号ぐらい残りがあるんですけどね。後ろのリアグターの部分、まだまだ何もないですね。次ヘッドライト、このヘッドライト、シールドビームって形ですね。昔この形じゃないといけなかったんですよね。異形ヘッドランプっていうのが今のもので、これが異形じゃないものらしいですね。四角かもあるか。上下の向きに注意、突起が一つの方が上側、細かいですね。はめても取れるから次のステップ行きましょう。一個ずつはめてった方がいいですね。ネジがしっくりこないな。 DP って一番手でいいのかな。なんかグラグラする。なんか組み立てると黙っちゃうな。あ、そうだ、あの動画でこの組み立ててる人、なんかどんどん動画を公開しなくなるような気がしますね。海外、日本勢含めて。なぜだろう、組み立てに注力したい、そういうことかな。私は最後まで行きますけどね。行きますと、行こうと思いますじゃなくて行きますって言っておきます。ヘッドライトを全部つけましょう。このデロリアンの組み立て指示ってなんか変なんですよね。このヘッドライトなんて一個ずつつけるように指示してくれてもいいじゃないですかって思いますよ。なんか強くヘッドライトを押さえるとベキベキ言いますね。気をつけないと。間違えずに、え、取れちゃったやん。後で接着しておきますか。取れるんだここ。返品しても、返品っていうかパーツ依頼してもいいような気がするけど、まあそれはやめましょう。次に配線、赤白のこちらですね。これをこうか差し込む。結構強く差し込まないといけないですね。きつめです。きつめですよ。ここ強く差し込んでください。強く差し込むけど配線にはストレスかけないように。次にこのフォグランプの配線、フォグじゃないか、これウインカーなのかな。ウインカーだこれ。これで今回の組み立て終わりました。このヘッドライト接着してきます。強く押さえるとヘッドライトのガラス外れる可能性がありますので注意してください。過去に未練のある私、デロリアン93号の組み立て終わりました。ではバイバイ。